皆さんこんばんは、こんにちは、Hello、アンニョン、猫です。風邪をひきました。なんか定期的にね、子供たちからもらうんでしょうがないんですけど、ちょっとガザガザしてますが、頑張って喋ろうかなと思います。先日ね、私事なんですけど、私と夫めでたく鈴婚を迎えたということで、ちょっともうね、記憶が危ういんですが、結婚して10年、付き合ってからで言うと今年で丸15年になるらしい。長えね。いや、夫婦だからさ、何十年もね一緒にいるのは当たり前なんだけど、改めてこう数字で見てみると15年。今もね、正直若い頃とあんまり変わらないスタンスというか、ありがたいなって相手に対してね思ってるし、お互いね多分気を使わない間柄というか、一番ね心を許せる存在ではあるので、長いけどあっという間に15年経っているなって思いますね。冒頭からちょっと鬱陶しいですねということで、今回は夫婦家族スペシャルでお送りしていきたいと思います。ぜひ作業のお供に BGM にご自由にまったりしていただければと思います。さて、夫婦家族スペシャルといってもね、特に何かテーマがあるわけではないんですけど、私だけなのか世の母親みんなそうなのかよくわかんないんですけど、もう子供がね赤ちゃんの頃って本当にこのか弱い存在を、赤ちゃんを死なせないように命を守らねばっていう、そこにね意識が集中するので、その当時のことも必死すぎて全然覚えてないし、その前の記憶もね一緒にどっかクラッシュしちゃってるんですよね。だから食べ物とか行った場所とか、夫はよくここ一緒に行ったよねとか、これ前食べたよねって覚えてるんですけど、私は全然覚えてないんですよ。そんなことあったみたいな本当になんか記憶喪失かっていうぐらいね記憶飛んでるんですけど、そんな中でもね、断片的に覚えている印象的なエピソードがあって、夫ね、若い時喫煙者だったんですよ。まだアイコスとかそんなにまだ流行ってなかった時代だね。タバコもねどんどん値上げしている中で、学生のお金ない時にねタバコにお金つぎ込んでたんですけど、タバコ吸ってる人ってさ、ご飯食べた後吸いに行くじゃん。それがさ、やっぱデートした時とか結構印象悪いんですよ。こっちは喫煙しないから、ご飯食べてね、なんならまだこっち食べてるのにちょっと吸ってきていいみたいな中座してね。私がタバコの匂い嫌いだったのもあって、タバコ好きじゃないってよく言ってたんですよ。うちの夫がね、私のためにね禁煙してくれたんですよ。喫煙してる人って相当気合い入れないとやめられないっていうじゃないですか。夫は割と付き合う直前から今ちょっと禁煙してるみたいな感じで、結局付き合いだしてすぐくらいでもう完全に禁煙しちゃって、そっからね一本も吸ってない。イケてるっしょ。で、妊娠中もね、私つわりがすごいきついタイプだったんですよ。もう口に入れたそばから出ていくみたいな感じで、スマホの画面見るのもしんどいし、
家のこと何もできなくて要介護者みたいな状態だったんですけど、夫がね仕事から帰ってきて疲れてるのにご飯支度とか家のことしてくれて、もうね200点満点のスパダリ加減でした。で長女の出産の時は立ち会い出産だったんですけど、ずっとそばにいてね、背中させてくれたりとか手握ってくれたりとかしてくれて、長女が生まれてきた時も一緒に泣いてましたね。なんかね、立ち会い出産って結構言われるじゃないですか。奥さんのことを女性として見れなくなるとか、グロすぎて旦那さんの方がトラウマになっちゃうとか、でも痛いのも苦しいのも奥さんだからね。やっぱね、初めての出産って誰でも不安なわけで、私もそのどういう印象を持たれるのかっていう不安もあったけど、もちろんのこと一番は赤ちゃんがね無事に生まれて来られるのかみたいな心配だったし、その痛みもねどんだけ痛いのかっていうのも怖かったし、不安が多いからね一緒に立ち会いしてもらったんですけど、夫はね長女の頭が私のね股間から出てきてるところも見たし、遠因切開って言って赤ちゃんが出てきやすいようにねお股をバツって切開するんですけど、それもバッチリ見てて、サムギョプサルっていう感想をね抱いたみたいなんですけど、私はねなんか麻酔の効きが悪かったみたいで、普通に陣痛より切開が痛かったのを覚えてるんですけど、で2人目の時はねがっつりコロナ禍だったので立ち会い出産ができなくて、しかも家で破水スタートだったんで、日中ね股にタオル挟んでね一人でタクシーで産院に行って一人で産んで、夫は気が気じゃなかったみたいなんですけど、入院しなきゃいけなかったんでね長女と5日間ぐらい2人で乗り切ってくれました。なんかねやっぱ夫婦でいた時に最大の困難というか一番苦難になるのって出産とか新生児期の子育てだと思うんですよ。出産の時ってねやっぱ母親側は普通の精神状態じゃないし、出産してからもね歩くのもやっとみたいな状態で放り出されて、赤ちゃんと2人ね夜も十分眠れないし、もう本当に私も今こんなんですけど、死んだらずっと眠れるっていう思考になるくらいね寝不足でやられてたので、そこをねやっぱり夫婦でどうやって乗り越えるのか。旦那さんもきっとお仕事大変とかね、お互いに大変自慢というか、こっちも大変だしこっちも大変だしってなりがちだと思うんですけど、こういう時こそね思いやりというか夫婦としての絆の強さみたいなのが試されるんだろうなとは思いますね。私と夫もね15年基本仲良しなんですけど、この新生児育児から子供がねまだちっちゃい赤ちゃんの頃はめちゃくちゃ仲悪かったです。普通にねよくある地雷ワードの同じだけ稼いでこいとか、じゃあ家のことも子育ても全部一人でやってねとか、そういう喧嘩してました。産後クライシスってねよく言いますけど、離婚してやるって本気で考えてましたからね。そこからねどう立ち直ったのかっていうところなんですけど、そんなにこれっていうのは明確なものってなくて、話し合いするけどやっぱしね畑が違うんで折り合いつかないじゃないですか。仕事が大変なのはそれはそう、家事育児が大変なのもそれはそう、どっちが上とか下とかそういう話じゃなくて、どっちも大変なんですよ結局。それをねお互いに尊重して認め合っていくのが大切なんだろうなと思います。私はね
夫みたいに仕事的マンにはなれないし、夫は多分主婦になったってね、私ほど細やかにね家事育児はできないだろうなって思うし、だからって自分の方が優位みたいに思うんじゃなくて、補い合いとかね、持ちつ持たれつのものだと思うんですよね。私もね、こんなに大変なんだよこっちはっていう考えをやめようと思って、その揉めてた時にね考え方を変えたし、夫も多分いろいろ譲歩してくれたところがあったんじゃないかな。なんか自然にね、いつもありがとうとか言うようになって、夫からはたまにしか聞かれないけどね、まあそれは置いといて、普通にね何不自由なく家族が暮らしていけるだけのお金をね稼いでくれてることに純粋に感謝してるし、普通に成績とか聞くとねすごいなって思います。そういうねリスペクトがお互いにあるかっていうのは大事なんじゃないかなって思います。なんか不倫とかね、世の中ではそんなにクソ旦那いるのって思うくらいねいますけど、不貞を働くやつが。夫はねハンサムさんなので、外に出てる時間が長いとね心配になる瞬間もなくはないんですけど、残念ながら夫目が悪くて頭もね湧いてるみたいで、この15年ね出産で私の体がたるもうが、顔にシミが増えようが、私至上主義という稀有な性癖をお持ちのようで、全然ねクソムーブしないんですよ、うちの夫。あまりにもスパダリだから、私はたまにねイマジナリークソ旦那を勝手に生成してね、勝手に不倫されたことを想像してね、どうやって復讐してやろうかみたいなシミュレーションだけはバッチリっていう、そんな未来はね来てほしくないんで、私も寝巻きクソダサ案件とか起こしてる場合ではないなって反省してるんですが、でもねこんな活動してるからさ、仮にクソムーブかました日にゃブログから YouTube からネタとして盛大に消化されるからね、もうできない感じになってるし、しないって信じてるからなってここで釘を刺しておこうと思います。何の話だっけ。そう、夫婦ってね全然違う人間が2人家族になって共同生活を送ることになるので、子供だってそう夫婦のね血を分けた存在ではあるけれど違う人間だからね、お互いに理解し合って尊重し合って時々ぶつかって山あり谷ありでねすり合わせして生きていくものなので、皆さんもぜひね今好きな人がいてこの人と家族になりたいなという願望がある方はね、そういう山あり谷ありな部分をね一緒に乗り越えていけそうなパートナーか少しずつ分かっていけるといいのかなと思いますね。結婚だけが全てじゃないしね、好きならきっと結婚とかそういう形でなくてもずっと一緒にいるとは思うから、ぜひ思いやりを持って過ごしていってほしいなと思います。さて続いてはあなたの日々を彩る一本のコーナーです。自称映画オタクの私がぜひ皆さんに体感してほしい一本を紹介しています。今回ご紹介するのはこちら、ビューティフルボーイ。薬物依存症の息子と向き合う父親と家族の葛藤を描いた実話が元になっている映画です。息子と父親の関係や2人を取り巻くその他の家族の様子が描かれています。この映画ね、原作となる伝記がありまして、デビッド・シェフ著作の Beautiful Boy: A Father's Journey Through His Son's Addiction っていう実話が元になっています。映画もね、このデビッド・シェフさんとその息子ニックとの関係、
や葛藤がねリアルに描かれていて、結構内容が衝撃的な作品です。キャストがねものすごい豪華ですよ。まずデイビッド・シェフさんの役をスティーブ・カレルさん、ミニオンのねグルーさんの声を演じているのが有名ですね。ちょっと前の作品だとリトルミスサンシャインっていう映画で素敵なパパを演じられていて、また別な映画フォックスキャッチャーという映画では実際の事件が題材となっているんですが、ちょっとね狂気的な役をやられてましたね。愛する息子が薬物に溺れていく様をね受け入れられないし、でも完全に切ることもできなくて、なんとかしたいともがく父親をね熱演されています。で、息子のニック役をプリンス・オブ・ハリウッドティモシー・シャラメさんが演じていますね。この時ねティモシーさんは役作りのためにかなり減量されたようで、もともとシュッとしてスタイルがすごくいいんですけど、さらに病弱な感じになってね、しかも薬物を使用してる演技がすごいんですよ。細かく足が痙攣してたりとか、どんどん顔つきも挙動もおかしくなっていく様子をねものすごい熱量で演じています。ティモシー・シャラメさんはねちょっと前から私も一押しの俳優さんなので、いつか特集したいなと思ってます。ブログではね特集記事書いてるので、興味があったら見てみてください。ものすごいね演技派で、あまりの演技のうまさに若干引く。デイビッド・シェフさんの現在の妻カレン役をモーラ・ティアニーさんが演じています。モーラ・ティアニーさんはね、私はテレビドラマの ER 緊急救命室のアビー役で知ってて大好きな俳優さんなんですけど、カレンからするとね、夫の前の妻との息子が薬物絡みでね夫を振り回してるのを見ているっていう状況なので、すごい複雑ですよね。自分たちの子供もいるし、なんとかしてあげたいけど、少しだけ自分は部外者で夫とその息子をね見守っていくしかないっていう葛藤をしている様子をねすごくリアルに演じられています。この作品ね実話が元になっているというだけあって、薬物の怖さとか依存性とか、それによって家族が崩壊していく様子がねかなりリアルに描かれています。最近はねアメリカでもフェンタニルとか、日本でも違法薬物の問題って後を絶たないし、若い子は特にそういう危険に常にさらされていると思うので、子育てをするようになってから見るとね、自分の子供に対してはいつもどんな時でも味方でいる、味方でいたいって思うけど、限界もねきっとあって、その時に親として何をしてやれるのか、どこまでするつもりで関われるのか、そういう覚悟を試される感覚になる映画だなと思います。家族はね親子間も夫婦間も理屈ではないところが大いにあると思うので、そういう部分でも考えさせられる映画でした。で、ジョン・レノンのねビューティフルボーイという歌も作中で出てくるんですが、その歌の歌詞をそのまま表しているような映画ですね。見ていて和んだりとか楽しい気持ちになるような映画ではないんですが、愛していても救えない現実にもがきながら、それでも父親の目には美しい息子に映り続けているっていう無条件の愛が描かれた映画ですので、ぜひ子育て中の方にもね見てもらいたいし、親ってどうやって子供のことを見てるのかなみたいな部分が気になる方もね見ていただければなと思います。さて今回は夫婦家族スペシャルということで、
私と夫の鬱陶しい話から家族間のね愛情の話までしてみましたが、いかがだったでしょうか。なんかね、子育てするようになってから SNS とかでね、こんなにも世の中クソ旦那で溢れているのかっていうくらいね、クソ旦那エピソード湧いてくるんですけど、もちろんね、その SNS でそれをやったらいろんな意味でバズるし、そういう部分に共感して騒ぐ場でもあるので、そこが切り取られちゃうのはわかるんですけど、なんかね、一歩引いてみればさ、類友というかさ、そんなパートナーなら捨てちゃえばって思っちゃうよね。それこそきっとね、理屈じゃない何かがあるのかもしれないしね。いろんなね、愛の形があるので、各カップルにね、どうこう言うつもりは全くないんですが、私はね、そばで見てる分には、夫に感謝とリスペクト言えない。夫に感謝とリスペクトしかないんで、ちょっとね、この旦那下げ風潮に逆張りして旦那上げしてみました。皆さんのパートナースパダリエピソードもね、ぜひシェアしていただければと思います。で、夫自慢してるつもりはないんですが、ちょっと夫自慢がにじみ出ている我が家のブログ、しょうちゃんファイヤープラスもございます。夫自慢特集の記事とかって特に書いてないんですけど、記事の終わりに毎回おまけパートがあってね、そこではよく夫自慢エピソードを書いていたりするので、ぜひ記事のおまけまでね、見てもらえたらいいなと思います。最近だとね、それこそまさかの AI がきっかけで判明した夫の病気とか、その闘病記録なんかも書いていたりするので、ご興味あったら覗いてみてください。では、見習い主婦ブロガーの独り言ラジオ第7回イマジナリークソ旦那でした。したっけね。